にちは、みさきビートチャンネルへようこそ。本日はヤマハの電子ドラム DTX6 シリーズを使った実践的なトレーニング方法についてお話ししていきたいと思います。今回は、こちらのヤマハの電子ドラム DTX Pro というね、こちら機械があるんですが、この本体の中に実際に入っているトレーニング機能について詳しく、ご紹介していきたいなと思っています。このトレーニング方法は、実際にこの電子ドラムがあった上でできるものではあるんですけれども、この DTX がなくてもためになる練習方法ではあると思うので、ぜひ最後までご覧ください。以前からね、この YouTube でもドラムを練習する上でかなり重要なこととして言っているのが、リズムをキープするということなんですよ。で、よくメトロノームに合わせて練習しましょうねっていう風に結構口うるさく言ってるとは思うんですけれども、普段の練習環境の中で、なかなかメトロノームに合わせながら練習するのが結構難しい環境の方もいると思うんですよね。例えば、本物のドラムセットで練習するとなると、例えばメトロノームの音がうるさすぎて聞こえないっていう場合もありますし、メトロノームの無料アプリとかあるじゃないですか、たくさん。で、そういうものを使うと、一応ね、その数字に応じてメトロノームがちゃんと拍出してくれると思うんですけど、それより細かいことをしてもらおうと思うと、なかなか自分の要望にかなったことができないっていう人も多いと思います。で、そんな中、この DTX のトレーニング方法って本当に10種類ぐらい実際あるんですよ。その中でも今回は少し的を絞って3種類のトレーニングについてちょっとお話ししていきたいと思います。話は少しそれるんですが、私はバークリー音楽大学というところにトータルで約5年ほど、行ってました。で、そんな中でたくさんのドラムの先生から、レッスンを受けてきたんですが、中でもね、印象に残ってた言葉っていうのいくつかあって、その中の一つで、私結構ジャズメインで演奏してきてたんですけれども、バークリーに行くといろんなジャンルの音楽を、学べる機会があるんですよね。で、そんな中で、結構私はもともとポップスとか、ロックとかファンクフュージョンとかにも興味はすごくあって、でもジャズをメインでやってきた人間からすると結構ジャンルが違うだけですごい難しく感じてたんですね。とある先生が、ドラムのグループレッスンの中でみんなに対して言った一言がすごい印象的な言葉があるんですけれども、生徒に対してね、みんな練習してるのはすごく練習してると思うっていうふうに言って、でも今までいろんな生徒を見てきたけど、こういう練習してる人は本当に少ない、でもこういう練習が一番大事なんやっていうのを教えてくれたんですよ。それが、何かというとシンプルなビートですね。本当にこういうことです。こういうもうただの8ビート、もう基本中のキーのキーですね。もうドラムを始めた1日目の人ができるようなビートを1時間やったことあるかっていうような質問だったんですね。で、確かにそれ言われた時に結構ドキッとしまして、なんかドラマーとしてね、ドラムってやっぱ練習してくると楽しくなってきて、どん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 難しいことにチャレンジはしたくなるんですけれども、じゃあ基礎に戻って本当にシンプルなことを長時間ぶれることなくリズムをちゃんとキープしたまま続けることって、簡単なように見えて実は難しいなっていうのをそこでハッと気づかされたんですね。で、私自身もそんな練習そういえばしたことないなっていうふうに思いましたし、とあるね、別の先生が言った言葉にもあるんですが、ロックとかのビート叩いててフィルインした時にこう位置で戻ってくる時に結構ずれちゃう時が私あるんですっていう質問をしたんですよ。で、そういう時どういう風に練習したらいいですかねって聞いてみたんですね。で、その時に、その答えてくださった回答がですね、ただひたすら本当にシンプルなことを練習しろっていう風に言われて、何が言いたかったかというと、本当に基本的な8ビートのグルーヴをやるじゃないですか。で、それやった後にフィルインって普通ね、ダラララっていろいろやりたいなってあると思うんですけれども、まずは本当に四分
音符だけとか8音符とかね、簡単なことだけやりなさいというふうに言われました。シンプルなビートとシンプルなフィルインをひたすら練習しなさいっていうふうに言われたんですね。で最初はなんでやねんと思ったんですよ。こうむず複雑なことしてできないのに、なんでシンプルなことをやらないといけないのっていう、じゃあ複雑なことはいつできるのって思ったんですけれども、やっぱりねどの先生が言うことも本当に皆さん共通していて、やっぱり基本に変えることをすごく強調されたんですが、まあ、どのジャンルに関してでもそうだと思うんですけれども、このロックに関して言ってもフィルインがうまく はまらないっていう、まあ、私のような内面を持ってる人にでも、まずは基本に帰って練習するっていうことがすごい大事なんやなっていうのをバークリーで学びました。今からね実際にそれをやってみたいと思うんですが、そこでこの DTX Pro の中に入っているトレーニング機能をご紹介しながら、やってみたいと思います。では一つ目のトレーニング方法はリズムゲートっていうものです。クリックに合わせて正確なタイミングでパッドを叩くトレーニングです。まあ、これから実際にやってみるのでなんとなくわかるかなと思うんですけれども、実際にこうドラムを叩いてみて、そのドラミングがこう16分音符の中でこう前気味なのか後ろ気味なのかってあるじゃないですか。それがしっかりハマってるかどうかっていうのを、確認してくれるトレーニングになります。で、まあ、機械が判断してくれるので本当に正確な結果が数字として出ます。でスコアが出るので何パーセントみたいな感じで出るので、こう自分では気づかないね、微妙なその 0.0 何秒の世界の、前後ろの前後のズレが分かると思います。16分音符と3連符で前後ろかどうかっていうのを判別してくれる2種類のリズムがあるので、今回は16分音符でやってみたいと思います。では早速やってみましょう。まずねちょっとこの機械の使い方からご説明したいんですが、こちらのカメラも見ていただいて2画面で紹介したいと思います。まずトレーニングっていうところを押してもらいます、ね、でトレーニングっていうところを押すとこういうふうに01トレーニングソングっていうかが出てくるので、これをこのマイナスプラスのボタンですね、こっちでもいいですしこっちでもいいです、どっちでもいいので、5番リズムゲートってところに持っていってもらいたいなと思います。で、スタートとセッティングって書いてあるので、このスタートボタンですね、この下のこのボタンです、これを押すとスタートできます。実際にね、機械が判断するので本当になかなかシビアな点数が出ると思いますが、チャレンジしてみたいと思います。でやってみました、途中でねドラムセットを叩いてる音が聞こえなくなるっていうところが分かったと思うんですが、クリックにねどれだけ合わせられてるかなっていうのがよく分かったかなと思います。で結構ねスコア見てもシビアに 84% っていう数字が出てて、一応グレートと書かれてるんですが 100% が目標だとするとですね、結構シビアだなと。ハイハットとかね 79%、スネア 88%、キック 88%、シンバル 83% と、それぞれがちょっと具体的に前後ろ行ってるっていうのは確認できますので、こう見ながら練習してもらうと、あ今の前やったな後ろやったなっていうのがだんだん分かってくるようになると思います。でこの音が消えるっていうのもなかなかね、普段メトロノームと合わせて練習しててもそのメトロノームに集中できてるかって言われると結構微妙だったりするんですよね。ただただこう聞き流してるだけだったりするので、今回こういう練習をすると自分の音が聞こえなくなった瞬間にすごいクリックがね全部クリアに聞こえて、よりクリックにこう
養われると思いました。16部でやってみたんですが、3連符とかもできますし、よりシビアに、こっからここまでの範囲だったらこう合格としますっていう、このファスト、スローのこのラインを狭めることで、よりね、厳しく評価してもらうっていうシステムもありますので、いろいろ細かい設定をして練習してもらえればなと思います。で、今回ほんとシンプルなことしかしなかったんですけど、これ複雑にすればするほど難易度が上がりますので、まあ84% っていうね、ちょっとあんまりいいスコアではないんですが、90とか目指してやってみてもいいと思います。では、2つ目のトレーニング方法はメジャーブレイクという、トレーニングになります。メジャーブレイクはクリック音に頼らずにテンポを維持するトレーニングになります。さっきはね、クリックに集中するっていう練習だったんですけど、今回はクリックがなくても自分のドラミングがちゃんと、リズムを維持できてるかっていうのを判断する、トレーニング方法になります。実際に4小節ずつ演奏してみて、4小節目だけクリックが消えます。で、そのクリックが消える間も、リズムを維持し続けるっていうトレーニングになりますね。例えば4小節目にこう毎回フィルインをしてみて、そのフィルインした後に次の1小節目の1拍目ですね、そこがしっかり合ってるかっていうのを機械がチェックしてくれるっていう感じになります。今回分かりやすいように4小節目だけクリック音が消えるっていう風にしてみたいと思うんですが、設定で何小節目にクリック音を消せるっていうのをいじれるので、皆さん好きなようにやってみてください。では早速やってみましょう。こちらのリズムゲートからですね、少し後ろにずらしていくと8番ですね、メジャーブレイクっていうのが出てきます。ではこれをやってみましょう。まずね、このスタートボタンを押すとこんな感じでメトロノームの音もう始まっちゃってるんですけど、今メトロノームのマークが4小節ある中で 1,2,3 小節目までメトロノームの絵が描かれていまして、最後の小節のとこにバツって書かれてます。そのバツって書かれてるとこだけこのピッピッピッピが消えます。なので、それが消えた状態でも叩き続けると。で、次の1小節目の頭で P が鳴り始めた時にしっかり合ってるかという練習になります。結構これは期待がいのあるトレーニングですし、これが完璧にできるようになったら本当にみんなから信頼されるドラマーになるかなと思います。メジャーブレイクも結構シビアなスコアが出るなっていう感じなんですけれども、何回かやってみて気づいたのが、本当に集中してないとどんどんスコアが低くなると。で、結構集中すればするほどこうエクセレント、グレートっていうのが出てくるので、自分でやってて今いけたっていう、こうゲーム感覚でできるっていうのはすごいいいかなと思いました。普段ね、やっぱドラムやってても
なんか私も思うんですけど、本当同じことをやってても集中してる時と集中してない時って本当歴然と差が出るので、こういうゲーム化して数字に出すことで、あ、集中しないと点数上がらないよなっていうのがちゃんと目に見えて出るので、あのそういう意味でも集中力を上げてくれるなっていうのは思いました。さっきのリズムゲートの時もやったような、本当にシンプルなビートでシンプルなフィルインからこうタッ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 とかね、ちょっとしょぼいフィルインではあるんですけれども、こういうのからやることに意味は必ずあります。でこれが逆に言うとできないと、何も複雑なフィルインをしてもやっぱりこう乱れてしまう、リズムがしっかりはまらないっていうのはあると思うので、最初始めるときはシンプルなビートから始めることをお勧めします。でだんだんこうシンプルなビートでもエクセレントを叩き出せるようになってきてから、好きなことをやってみるといいのかなと思います。3つ目のトレーニングはファストブラストというものになります。これはですね、持久力をつけるためのトレーニングで、制限時間内に何回このパッドを叩けるかっていうのをねカウントしてくれるトレーニングになります。制限時間も自分で好きなように決めれるんですが、今回は30秒で、パラリドルをやってみたいと思います。でパラリドルを何発打てるかっていうのをちょっとね自分との戦いということで限界に挑戦してみたいと思います。まあこれはね言わずもがな分かるものだと、もうパッドが結局カウンターになってくれると何発打ったかっていうのをカウントしてくれるので、そのカウント数がですね上がれば上がるほど自分の、まあ、スタミナも上がってるってことですし、スピードも上がってるってことになるので、なかなかこれってね、そのスピードカウンターみたいなものがないと普段わからない回数ではあるんですけど、 DTX 買えばその機能がついてくるので、毎日簡単にチェックできるって感じですね。では早速やってみましょう。トレーニングナンバーはですね、最後10番のファストブラストっていうものになります。セッティングを押すと、ファストブラストタイマーっていうのが出るので、これを、プラスマイナスで変えれます。2分でも何分でも、10秒30秒1分って感じの刻みなんで、今回30秒でやってみたいと思います。ではこれで普通にエグジットでスタンバイをします。30秒ですね。さっきちょっとやってみて571だったので、これを超えれるようにやってみたいと思います。叩き出したら始まるって感じなんで、やってみましょう。556、あなかなかちょっと571っていう数字にはいかないんですが、あともうちょっとでしたね。結構30秒は疲れますね。やればやるほどちょっと疲れてくるんで回数減っちゃうかもしれないんですが、腕試しにやるのはすごいいいと思いますし、自分のねベストスコアっていうのが出てくれるので、そのベストスコアを更新できるようにするっていう意味ではすごいゲーム感覚でできるなっていうのが、なのでこう自分のスコアを更新できるように皆さんにもちょっと頑張ってもらいたいなと思いますし、いろんなバリエーションでできるので、例えば今スネアでパラディドルでっていうすごいシンプルなことしたんですけれども、例えばねコンビネーションの練習、こう手足のコンビネーションを速くするとかでもいいですし、どのパッドを使ってもそれがカウントとして出るので、いろんなことがバリエーションとしてできると思います。パラディドルだけじゃなくて普通シングルストローク、ダブルストロークの練習にもなると思いますし、いろんなバリエーションを試してみてもらいたいなと思います。今回はトータルね3つのことだけを紹介したんですが、いかがだったでしょうか。普段の練習にちょっと飽きてきたなとか、毎日大体同じことしかしてないので大体何していいか分かりませんっていう方は、今回やったことをぜひ参考にしてもらいたいなと思います。例えばね一つ目にやったリズムゲートっていうやつとかだと、
メトロノームにしっかり集中して練習するっていうことが目的ですし、2つ目にやったメジャーブレイクっていうやつだったらメトロノームに頼りがちなところもあるので、頼らなくても自分自身が自発的にビートをキープできる能力も養いたいなっていう方はこういう練習も参考にしてもらいたいなと思いますし、3つ目のファストブラストに関して言ったら、例えばストップウォッチとかタイマーとか使って30秒とか1分間でどれだけできるかっていう練習を普段の練習の中に取り入れてもらうのもすごいありだと思います。今回のねトレーニングを一応ね DTX6 シリーズがあった上での想定したトレーニング方法にはなるんですけれども、まあなくても使えるものは使えると思うんで、ぜひ皆さんいろんなやり方練習のバリエーションっていうのを増やしてもらいたいなと思います。本日の動画が少しでも良かったためになったと思ってくださった方はですね、いいねボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回お会いしましょう。バイバーイ。